これ、医者に聞いてちょっと笑った話なんですけど、春が近づくと鼻むずむず。そう、花粉症。でも花粉自体は別に体に悪いものじゃないんです。問題は免疫がこれは敵だって勘違いして、くしゃみ鼻水目のかゆみを全力で出してくること。これ、実は免疫のやりすぎ防衛反応、1型アレルギー。免疫さん、もうちょっと落ち着いて。無害な花粉にここまで全力出さなくていいんだよ。敵じゃない相手にパンチする免疫、ちょっとおせっかいかも。